このほど川崎市中原支所の裏側に鉄筋コンクリート3階建てのスマートな新庁舎が完成しました。去る9月17日から業務が開始されていますが、1階は住民登録や国民健康保険などいずれも能率的で明るい窓口になっています。この新庁舎は中原総合庁舎の第一期工事として作られたものですが、近い将来には保健所や福祉事務所、それに建設局出張所、水道の営業所などがここに集まることになっています。